ゼリー炭酸飲料マチゼリー、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、うわただよ。本日もよろしくお願いします。本日ご紹介するのは大塚食品より2019年4月1日より全国で発売されたマッチシリーズより、こちらマッチゼリー 260g、 こちらをご紹介したいと思います。まあペットボトルですね。こちらマッチシリーズからゼリータイプの登場、振るほど変わる新食感ということで、こちらはね、マッチブランドでは初めてのゼリー炭酸飲料です。ペットボトル容器のため振るほどに変わる食感をお楽しみいただける。で、勉強や仕事の合間など様々な小腹満たしのシーンにおすすめです。マッチユーザーである10代から20代を、メインターゲットに幅広い世代での新規顧客獲得を目指します。で、程よい刺激と振るほどに変わる新食感のゼリー炭酸飲料で、ビタミン、ビタミン B6、ナイアシン、ビタミン C 入りで、さまざまな小腹満たしのシーンにぴったりですと。これね、振れば振るほど新食感ということで、まあ私の大好きな振るシリーズでございます。で、炭酸飲料ですね。さあ、そしてこうマッチゼリーの楽しみ方、まずよく冷やす、そしてまずは3回ほど振る、開けたらすぐ飲む、吹き出すことがあるんで、振る回数によって硬さが違います。50キロカロリー、そして炭水化物は 12.4g 以下、こういう風になっております。ではまず3回ほど振るということなんで、3回ほどまず振りますか。1、2、3、そして吹き出し注意で、まっすぐ飲むっていうところなんですけど、こういう感じで、ではいただきます。まずですね、あのゼリーだ完全に。そして1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、これで相当、まあさらに10回振りました。なんかあんまり変わんないような気もするけどね、細かくはなった。さっきより細かくなった。そして、はい。さあ、ここまで振ったらね、もう元気がない。あ、でもプルプルしてるね。いただきます。まだ細かくはなったけど、なったけどもやっぱりこうプルプル見えるかな、食感が残ってます。いいね、こうやって何回も楽しめるっていうのはいいね。いいよね、何回も楽しめる。さあ、そして最後に、普通の飲むようになりましたけど、ではいただきます。うん、もう完全にもうゼリー感はない。あの、ここまで振っちゃダメだぞ。このゼリーの持ち味なゼロ。やっぱ食感があってなんぼですからね。でも美味しい、これ面白い。こういうのはね、紹介したくなるよね。ただターゲット層によってまた変わるんでね、ちょっと年配層的には不向きなのかな。4です。マッチってやっぱりね、ちょっと幅広い方にちょっと抵抗がある感じがするし、炭酸だしね、っていうのはあいつの4です。個人的にはもう5を出してもいいくらいの面白い商品です。ということで、こちらの動画面白いな、ためになるなっていう方は、ぜひチャンネル登録、高評価、関連動画も見てくれれば、よかった、喜びます。では、じゃあね。